Hej, hej, dobrze widzicie, to już jest trzeci film dzisiaj. Tym razem nie farma, nie nic, co raczej z czym jest związany mój kanał, żaden symulator, lecz Naruto. Dlaczego Naruto? Wiem, że zbytnio fanów tego anime na moim kanale nie ma, ale wrzucam to tak też troszkę dla siebie. To jest ostatnia godzina historii Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4, gry, której pokazana jest po prostu końcówka mangi. Coś, czego jeszcze nie ma w anime, dlatego jeśli ktoś chciałby obejrzeć, powiedzmy sobie, Naruto, czy przeczytać mangę i jeszcze tego nie zrobił, materiał zawiera spoilery, więc po prostu radzę sobie darować albo oglądać je na własną odpowiedzialność. Materiał mam po godzinę i parę tam minut, minutę, dwie chyba. Także dosyć soczysty. Osoby, które powiedzmy to lubią, po prostu powinny czuć się jak w niebo wzięte. Natomiast reszta pewnie po prostu przejdzie obok tego. Dlaczego to jest trzeci film? Bo wiecie, obiecałem wam dwa filmy dziennie przez dwa tygodnie. A Naruto w pewien sposób ciężko mi zaliczyć do pełnego filmu. Raz, że to nie jest moim komentarzem, to jest tylko żywy materiał z gry. Dwa, że zbytnio osób tutaj nie ma, które się tym interesują. Na siłę mógłbym powiedzieć, no co, sztuki się zgadzają, zgadzają. Tylko, że ja po prostu też mam pewien szacunek do was i w związku z tym nie będę was do niczego na siłę zmuszał. Dlatego rzucam to właśnie jako trzeci, a nie jako drugi film. To samo będzie jutro, tylko że jutro wybiorę Dying Light The Following. Tak, myślę, że to będzie dobra opcja i umawiamy się, że w weekend ten i jeszcze następny, wieńczący cały maraton, walniemy po trzy filmy na dzień. Myślę, że sześć filmów w dwa dni to jest naprawdę mega opcja i małe urozmaicenie od tej farmy. Dlaczego tak robię? Otóż zdecydowaliście w ankiecie, że mam nie nagrywać dodatkowych gier poza farmą, tylko że tamta różnica nie była taka duża, dlatego myślę, że nagrywając farmę w stosunku tych dwóch odcinków cały czas i dorzucając inną grę jako dodatkowy film, spełnię tak jakby swoją wolę, bo bardzo mi zależało, żeby coś innego nagrać i spełnię także wasze oczekiwania. Czyli po prostu nie wejdzie wam to w harmonogram tej farmy, bo domyślam się, że dlatego z obawy o to głosowaliście na nie. Myślę, że wszystko wyjaśniłem, także zapraszam teraz na godzinny materiał zakończenia historii mangi Naruto. 15-letniej historii, która naprawdę jakoś tak głęboko weszła mi w serce i po prostu jakby zżyłem się. Oglądałem wiele anime, ale z żadnym się tak nie zżyłem jak z Naruto, dlatego się jarałem, naprawdę się jarałem, gdy mogłem już pobrać na Steamie Storma 4. Po prostu wzruszyłem się, gdy właśnie ta historia się kończyła. Właśnie na tym materiale, co teraz oglądacie, autentycznie się wzruszyłem. Także to by było na tyle z mojej takiej króciutkiej przemowy. Zapraszam was do oglądania. Bakana. Kono chakra no so de aru warawa ga kono you na bunsan shita chakra domo ni yabureru to wa. なんていうのかな。お前らの第一印象は嫌いだ。今のお前らは。大好きだ。行くぞ行くぞ。しまっせっせ。
Pierwsza! めでたしな雰囲気になってるけど、私たちってどうやって帰るのよ。あ、そういえば、安心しろ。このことに気づいた陸道の力で、え、戻してもらえる。四人とも無事なようだな。陸道のおじいちゃん、これってば。っていうか、なんでここにいるんだ。あの精神空間で二人のチャクラを少し借りていたのだ。その力を使い、しばし現世に戻らせてもらった。お前たちをここに戻す必要があったからな、ナルト、サスケ、そしてサクラとカカシ。よくぞ世界を救ってくれた。ここにいる誰一人欠けても母を封じることはできなかっただろう。特にナルトにサスケ、お前たちが揃わなければ母を封じるどころか戦うことすら叶わなかった。これからも。おじいちゃん、それ以上は何も言わなくてもいいってばよ。そうか。よし。では、これからのことはお前たちに任せることとし、わしたちはそろそろ去るとしよう。これより、江戸天聖を下実する。共に戦った者であっても、いつまでもここに残すわけにはいかん。光が。先ほど仙人様に言った言葉、信じておるぞ。この葉隠れを、忍界を頼む。わしらがやるべきことはもう何もない。猿の言うように、あとは後の者どもに託すとしよう。待てろ。行くのか。ああ、お前も共にな。結局俺の夢はついえた。お前の夢もつながっている。急ぎすぎたな、マダラ。俺たちの代で夢を完成させる必要はなかったのだ。いかに後ろをついてきて託せるものを育てるか、それが大切だった。いずれにせよ、俺たちはもう死ぬ。次はあっちで杯を交わすとしようぞ。戦友としてな。ナルト。父ちゃん、消える前にお前に言っとかなきゃって思ったんだ。誕生日おめでとう。あサンキュー。ほんの少しの間だったけど、お前が立派に成長してくれていることよくわかった。クシナにいろいろ伝えておくよ。お、俺ってば、ちゃんと飯食ってっから大丈夫だって言ってくれ。好き嫌いしねえでいろいろ食べてんだ。
風呂もほぼ毎日入ってるし、たまに木の葉の温泉に行くし、みんなにはカラスの行水とかなんとか言われてっけど、それに友達はいっぱいできたんだ。みんないいやつなんだ。それからとにかく母ちゃんの言ったこと全部うまくいってねえけど、そこそこ頑張ってんだ。夢だってちゃんとある。俺ってば父ちゃんを越すほかげになる。絶対なるからな。あっちで母ちゃんにも伝えてくれ。俺のことは全然心配なんかすんなって、しっかりやってんだって。わかった。全部しっかり伝えておくよ。かくして多くの命と甚大な破壊をもたらした第四次忍海大戦は終結した。光となり去った者、残されし者、おのおのの思いが新たなるつながりを生み、忍びの歴史は再び動き出そうとしていた。さて、わしも向こうに戻ることとする。だが別れる前に聞いておきたい。ナルトとサスケ、我が母カグヤと戦い、己の出した答えに変化はあったか？答えは変わんねえよ。仲間を守りたいってのは昔からの俺の望みだから。そうか。あ、そういや、無限つくよみにかかったみんなはどうなるんだ？俺っては早く助けてやりてんだけど。芸術のやり方は簡単だ。美獣すべてのチャクラを持つナルトと、リンネガンを持つサスケが、互いに根の因を結びさえすればいい。なんだ、意外と簡単なんだな、サスケ。ああ。良いのか、あの時のお前の答えは。奴らを解放することは構わない。ただ、まずは。この無限つくよみの中、今の五影どもを処刑してからだ。なんだと、サスケ。お前はまだ復讐を望んでるというのか？サスケよ、お前は何がしたい？この戦いの果てに何を望む？お前の正直な考えを聞きたい。今までの影たちがこの状況を作った。だから俺が火影になり里を変える。そのお前の言う火影とはどういう意味だ？そんなに知りたきゃ教えてやる。確かにかつての俺はただ破壊を望み、復讐だけが目的だった。だが今は違う。破壊し、そして作り直すのさ。闇を抱えぬ里を、世界をな。つまるところ、俺の掲げるもの、望みは革命だ。地獄転生。俺が必ず助け出す。少しの間辛抱してくれ。
これで邪魔者はいなくなった。お前以外はな、ナルト。うまくいかぬものだ。結局はインドラとアシュラと同じ道を歩むのか。いや、兄弟喧嘩はここで終わりにするってばよ。場所を変える。お前なら分かっているな。私にはどうすることもできないって本当は分かってる。サスケ君をこんなに思ってるのに、大好きなのに、寄り添うことも差し違えることもできずに、こうやってまたダダこねて泣くしかできない。みっともないよね、本当。でもサスケ君、少しでも私のことが心の隅っこにあるならお願い、もう遠くへ行かないで。お前は本当にうざいな。ちゃんに現実までかけることがねえだろうが。さくらはお前を助けたかったんだ。ずっとお前に殺されかけたこともあるこの子が、今でもお前のことを思い涙を流すのは、お前を愛して苦しんでいるからだ。それが失敗した過去の縛りなのかもな。サスケ、約束したんだ。昔さくらちゃんとサスケは絶対連れて帰るって。先生、俺の人道はもう知ってんだろ。行ってくっつ。ああ、頼む。親も兄弟もいねえてめえに何がわかる。初めから一人きりだったてめえに俺の何がわかるってんだ。ああ、お前たちとのつながりはもう断ち切った。前にも言ったはずだ、親も兄弟もいねえてめえに何がわかるとな。他人は黙ってろ。やっぱここかよ。懐かしいな、サスケ。前と同じだ。ここでまたお前が負ける。あの時と同じ拳はもう食らわねえよ。それに火影だってお前には渡さねえ。お前は火影が何なのかまるで分かってねえ。俺の望みは革命だと言ったはずだ。
俺の言うほかげはお前のそれと全く違う。うちはいたち、影に生き、影から里を守りきった兄の生き様はお前も知っているだろう。俺の思うほかげとはまさにそれだ。闇にいようと里を思い、一心に憎しみを受けようと平和のために行動する。そのためならいかに己の手を汚そうとも構わない。そこで生じた憎しみは俺が引き受ける。俺には父も母も兄もいない。ただ一人だ。全ての憎しみを一人だけで背負うことができる。そう、俺の言うほかげとは、五影すべての闇を己の炎一つで焼き尽くし、その灰を食らって生き続けるものだ。お前はイタチの生き様を分かっちゃねえよ。一人だけじゃできねえこともある。かぐやとの戦いもそうだったろうが。それはうまくいくだけじゃない。この二体の石像のように、そして俺たち兄弟のように。結局今この世界に必要なのは革命だ。これまでの過去の闇は俺が処理し、真っ白な未来を一から始めていく。お前は第七班の思い出も全部切っちまうってのか。そうだ、俺は過去を切り捨てる。切らせねえ。俺は全部過去の人たちから学んできた。第七班や仲間たちがいるから前に進んでこられた今の俺を作っているもんだ。絶対に切らせやしねえ。だったらどうすればいいか分かってんだろ。ナルト！サスケ！そんなものに意味はない。さくらちゃんはどうなるんだ。さくらちゃんはずっとお前のことを。いや、以上そんなものはただの縛りにしかならない。俺のなす革命にそんな甘いものは必要ない。さくらちゃんと言ってんじゃねえぞ、サスケ。切れば俺の望みは叶う。何度も言ってんだろ、切らせねえって。そのしつこさは変わらないな、てめえは。俺の人道だ、お前も分かってんだろうが。ならその人道ごとお前を切るだけだ。いや、こっちだぞ。おい、無駄な抵抗しやがって。さくらちゃんと約束したからな、お前を連れて帰るって。今度こそ約束を守る。はい、よっと。お前の力じゃこの俺に届きやしない。燃え尽きろ。
前がいなくなればもう俺の革命を邪魔する者はいない。これで俺は一人だ。どうした？まさかもう諦めたわけじゃないだろうな。あれ式のことでお前たちのつながりは切れるものだったか。違うだろう。俺とオビトがそうだったように、お前とサスケのつながりもそう簡単に切れるものじゃないはずだ。思い出せ。お前は俺とカカシを再びつなげてくれただけではない。かたくなだった俺の心を、いや、これまで多くの者の心をお前は溶かしてきたはずだ。敵対していた者を、憎しみに包まれた者、他里を拒んでいた者も、痛みを抱えていた者もだ。あの美獣すらも、そして世界のわだかまりすら、お前は溶かしてきたんだ。なら、あとはたった一人だけだろう。頑固な友を助けることなどお前なら造作もない。そうだろう。なに、大丈夫だ。お前の背には多くの意志が集まっている。
師や兄弟子、そしてこれまでに作ったつながり、仲間たちの意志が、力が足りないのなら皆の手を借りればいい。それがナルト、お前の作り出した力なんだからな。お前の心はまだ死んではおらぬ。自ら闇に沈もうとするのなら、その手で無理やり引きずり出してやれ。手を振りほどくのなら、その叫びで目を覚まさせよ。届かない思いなんて絶対にない。みんな信じてるよ、ナルト君は。不可能を可能にできるとな。だからさ、ナルト、こんなとこで休んでんじゃねえよ。もっとカッコ悪くもがいてみせろ。それが僕たちの知ってる渦巻きナルト君だよ。つながりは消えぬ。ならば拳を固め、再び立ち上がるんだ。目に炎を灯せ、おたけびをあげろ。さあ、サスケ君が待ってる。行ってこい、ナルト。てめえのために、先のために、友のために、前へ。ふわなると、まだだ、まだ行かせねえよ、サスケ。なんでだよ、何度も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 、なんで、お前は何なんだよ、お前は、お前は一体何なんだ。友達だ。だからお前を一人になんかしねえって言ってんだ。てめえはこんなになってもまだそれを言うのかよ。もう分かったはずだ、俺はそっちに戻る気は。俺が諦める気がないのも分かってるはずだ。もうお前に何を言われてもこの意志は変わらねえよ。俺はお前に手を伸ばし続けてやるんだ、最後まで、届くまでな。俺の意志も変わらない。俺はお前を斬る。これまでの道を終わらせるために。俺はお前を諦めねえ。これまでの道をずっとつなげておくために。お互いもう残された力は少ない。そう、これが本当に最後だ。仕方ねえだろ。
さえ思っちまってんだ。だからもう体と心が勝手に動いちまうんだよ。お前が一人にならないようにってずっと考えちまうんだよ。お前はサスケ、お前も知ってんだろ？俺が昔、里のみんなに嫌われてたこと。俺も昔は里のみんなを恨んでた。一歩間違えれば、お前みたいに恐ろしいことを考えたかもしれない。それに、俺はいつも一人だった。けど、同じような奴がいるって分かって、嬉しかった。本当はすぐに話しかけたかったけど、それはやめた。何でもできるお前が羨ましくて、勝手に俺のライバルに決めた。お前は俺の目標になった。何にもなかった俺が繋がりに戻った。第7巻で任務やってよ。お前みたいになりたくてずっとお前を追いかけた。サスケ、これまでずっと言いそびれてたけど、俺はお前と会えて本当に良かった。ナルト、お前が今さら何を言おうと俺は変わらない。俺はお前も里の奴らも一人残らず全員潰す。行き着くところ、お前の選択は俺を倒して里を守った英雄になるか、俺に倒されてただの負け犬になるか、そのどちらかだ。負け犬になんかならねえし、お前を倒した英雄になんかにもならねえ。そのどっちでもねえよ。なんなんだ、てめえは一体何がしてんだ。そうだよ。遅い。よっと、ガセンガン。よっと、以前と同じように俺はここでお前に勝つ。お前はまた俺に及ばずに負けるのさ。俺があん時とは違うって分かってんだろ。もう負けねえよ。違う、お前は変わってない。それが俺を苛立たせるんだ。だと？昔から変わらないお前のその態度が。俺ってば、お前みたいになりたかった。お前は俺の憧れだった。お前も俺も最初から分かってたんだ。口にこそ出さねえけど、俺たちは友達なんだってことは。だから俺はお前をオロチマルに渡したくねえんだってばよ。なんでだ、なんでそこまでして俺に。俺にとっちゃやっとできたつながりなんだ。だから俺はお前を止めるんだってばよ。つながりか。だったらそのつながりを俺は断ち切るまでだ。はあ、そこだ、そこだ。遅いぜ。お前がいなければ。
初からお前のそばにいたのが俺で、俺ってばしつこいからな。お前が諦めるまで俺は諦めねえぞ。ようやく終わりが見えてきたな。結局のところこの戦いはお前の敗北で終わる。終わらんでいいよ。まだ手を伸ばせる力は残ってんだからよ。よっと、お前はナルト。そしてこの野郎、てめえ何しやがる。毎日すかしやがってムカつくんだってばよ。お前は、ああてめえこそいつもバカしやがって、手に入るだけで目障りなんだよ。お前は俺の真似できねえだろ。俺ってばすごい。レベルが低いんだよ。情けねえと思わないのか。全然思わないってばよ。お前こそいつもチムチムしやがって、見てるだけでイライラするんだってばよ。ああもっとみんなと遊んでみろよ。一緒に遊んだらお前だってって言ってんだ俺。バカバカバカ、勝手に混乱しやがって意味わかんねえよ。Yeah.
これまでの戦いを。サスケ、やっと気がついたかよ。見ての通りだ。あまり動くと傷が広がるぞ。そんなになってまでなぜ俺の邪魔をしたがる。俺は闇に入り、全てを切るために力を得た。どんな奴でも当然、そんな俺とのつながりを一度は切ろうとした。だが、お前は俺を決して切ろうとはしなかった。なぜ、そこまでして俺に関わろうとする？何度も言ってんじゃねえか。もう分かってんだろ。いいから答えろ。友達だからだ。友とはお前にとってのそれは一体何なんだ。そんなの口じゃ説明できねえよ。ただお前のそういう背負ってごちゃごちゃしてるとこ見てっと、なんでか俺が痛えんだ。すっげえ痛くて、とてもじゃねえけどそのままほっとけねえんだってばよ。ナルト、お前が昔常に一人でいるのは知っていた。俺と同じで里の皆に阻害されていたな。お前は俺と違いバカなことをして他人に関わろうとしていた。最初はそんなお前をくだらない奴だと思い、弱い奴だと思っていた。だが心の底ではお前が気になるようになっていたんだ。そして互いに成長し、俺とお前は同じ班になっちまった。おかげになりたいとほざくお前と一緒に任務をこなし、互いに強くなっていくのを実感した俺はいつしかお前とも戦いたいと思うようになった。そして俺は七班に己の家族を見るようになっていった。だからお前の苦しむ姿を見るたび、そう、俺も痛かったんだ。お前の痛みが分かったとき、初めて仲間と思えた。だがその反面、急激に強くなっていくお前を放っておけなくなった。お前は、俺にはない強さがあった。いつも俺の前を歩いてやがった。まるで、かつての兄さんのように。今日だってそうだ。お前は
まだ体を動かすのは無理か。せっかくお前をぶん殴って目を覚まさせてやりてえのによ。あ？なんだよ。こんなになってまだやる気かよ。足りねえだ。何度だって認めてやるよ。は？俺の負けだ。この戦いは勝ちとか負けとかそんなんじゃねえよ。ダチが拗ねてっから一発ぶん殴って目覚まさせてやろうって話だ。なあナルト、俺はお前を認めちまった。ここで俺が死ねば陸道仙人の時代から続く戦いの連鎖は終わるだろう。これも一つの革命だ。俺は俺自身で己に決着をつける。死んで決着つくなんて思うなよ。死ぬぐらいなら生きて俺に協力しろ。俺のやりたいことは全忍びの協力だ。もちろんお前も含めてだぞ。お前がそれでよくても他の者は納得しない。たく、それ以上ぐちぐち言ってみろ。またぶっ飛ばすぞ。俺がまたお前に立てつくかもわからんぞ。もうお前はそんなことしねえよ。なぜそう言い切れる。これ以上同じこと言わせんな。お前は一体何なんだ。友達だ。なんで俺にそこまでこだわる。友達だからだ。なぜそこまでして俺に関わろうとする。何度も言ってんじゃねえか。もう分かってんだろ。いいから答えろ。お前の方はまだ分かってねえのかよ。そういや、お前も意外にバカだったもんな。うっせえよ、うっすらトンカチ。やっぱりここか。カカシ先生。あ、行ってこい。てめえには負けねってばよ。ほざいてろ、うすらトンカチ。ああ、もうマルト、うっさい。やっと戻ったね。
木の葉舞うところに火は燃ゆる。火の影は里を照らし。この葉は芽吹く。